父のクロス、一塁後ろからシュート成功。先制昇格チーム横浜FC。いや落ち着いてましたね。あれだけの時間があると少しこういろんなことを考えたりすると思うんです。かなりね将来期待されてる選手ですからね。抜けてきました、一味ビッグチャンス、一味一味かわしてシュートだ。追いつきました横浜FC、1対1。トスマのボールを奪います、松浦抜けてシュートだ。先制横浜、斉藤光輝、斉藤こぼれてきました、松浦、マギニョ、松浦流し込みました。再びリード横浜FC。ファールないですかね今のはね。さあ落とした、胸トラップ、そのまま一塁先制、38点先制ゴール一塁。瀬古から大外を使って星が入る、ね、セカンドボール一塁、左足奪うというシーンも横浜市は増えています。皆川走らせる、皆川チャンスになる、東口が行く、シュート、同点に追いつきました。最後は詰めていた斉藤光輝、敵陣まで入ったセンターバックの井ノ葉に入れます、シンプルに裏ボールを収めて一味、サポートは松浦、割ってない、左足を松浦のシュート、あっという間開始3分、横浜FC先制。うまく曖昧な位置を取った一味から抜け出したスピードがあります、松尾来たかな、 J1 初ゴール。逆をついて決めました、これで3対0。瀬古は松浦がいいところに浮きましたんでそこを見てました、動きをつける皆川、外を見て松尾が飛び込んで、松尾が打つ、松尾うまく2人を剥がしました、中に入れてきた、チャンスは、これは最後はフィニッシュ、先制点横浜FC。さあヒールで連携を使っていく斉藤光輝、3試合ぶりの先発で結果を出しました斉藤光輝。1対1、清水が追いついたこの前半。さあ皆川ヘディング、あっという間の勝ち越し弾、稲川ターンをして中に入れていく、金井です。さあここに稲川ワンタッチ、さあどうでしょう、さあ前にはスペースがあるが、そのままドリブルで行ってもいいですね。さあ厚みを持たせる横橋、さあ抜いた抜いた、中に入った、シュート決まった、ガッツポーズは松尾、不思議、浮かせてきました、胸で落としてそこに松尾、1点を返しました。松尾縦セルマへ、そして松尾からスルーをした、そして皆川浮かす、皆川シュート、先制横浜FCです。ボランチの安永、渡したボールは瀬古、中を伺ってさあチャンスだ、シュートへ、同点、19分に追いつきました。メインが入りましたボックス内、一人だけポツンとガブリエル・シャビエルです。さあどうだ、落としたボール交戦中、逆転に成功しました。
おーっとリフレクションがあったボール、うまいコントロール、そして前を向いてチャンスだ、シュート、うわー